問が来ています。はい、新井さんの著書の本で、はい、おすすめの本は何ですかという質問が来ています。はい、私の著作がですね、今十数冊実は合計で出てまして、その中で一番おすすめなのは幻冬舎から出ている羊田日が知っている世界の大富豪58の習慣というですね、これ結構前ですね、まあ、8年ぐらい前に出した本なんですが、結構売れましてですね、で内容も羊が見た大富豪になった人、あるいは大富豪で居続ける人の行動習慣が書かれた本なんですよ。だからみんな大富豪になりたいわけではないと思うんですけど、今皆さん自身の仕事であるとかプライベートであるとか人生をより良くするためのヒントっていうのはかなり入っていますので、あと面白く読めますんで、ぜひこの本おすすめかなと思います。まあ、この中でね、執事の仕事を通じて見た仰天エピソードであるとか、あるいは大富豪の方々のですね、そういう生き様、哲学、考え方、そういったエッセンスが詰まってますんで、まあ、もちろん大富豪になりたい人もそうでない人も、ぜひお読みいただければなと思っています。